どうしたどうした。またトイレ。違うか。トイレか。お疲れ様。でも入れちゃうべ。見ないで歩くと危ないじゃん。これはこれはさ、このぐらいだから最後に入れればいいじゃん。車の中だから。何隠れてるんかな、さっきから。顔隠してるん。かなちゃん。魂抜かれちゃう。かなちゃん。かなちゃん、ママの体がねじれちゃう。かなちゃん、かなちゃん。ピースは。かなちゃん、ピースはピース。ピース。ピースは。いやー、エッチって言うんでしょ。かなちゃん、ピース。かなちゃん。かなちゃん。あら、あったかい。今頃。かなちゃん乗せてって。これもこっちを遊んでくれる？だったら。おっとっとっと、ふんちゃん。あっちの駐車場じゃないですか、湯本駐車場って広い真ん中に、でっかい、あそこの並びに何個か旅館があって、500円のね。そう、山彦っていう旅館があって、何個か聞いたんですけど、ダメだったんですよ、やっぱり。そこだけはいいよ、おかみさん言ってくれて。俺、最初入ったところはあれだっけ、馬の降りてきて、右側にあるホテルみたいなのが、どこ降りてくるんですか？通りからっていうか、妹子へずっと元が来るだろ。ええ。で、妹子入ってくるよ。あそこの通りをずっと行って、カーブがあるんですよ、その手前のさ、